マムロ川祭りでのマムロ川温度によるパレードの様子マムロ川温度は山形県西北部に位置するマムロ川町の民謡である。戦後にレコード化された。現在でも町の各行事で歌われ、道町ではマムロ川温度の全国大会も毎年開催されている。元歌は明治時代、千島列島、カラフトの出稼ぎ労働者が歌った作業歌、納豆説であったとされる。 大正時代になり、町に鉱山が開発され、大日本帝国陸軍マムロ川飛行場の建設工事が始まると、全国から集まった出稼ぎ労働者たちの間で、ナット説の歌詞をひわに改変したマムロ川花電車が歌われるようになった。一方、これとは別に、マムロ川出身で宮城県女川の領邸で働き、後年、マムロ川に戻った。 近岡中港が、やはり女川で習った、納豆説を、山水港歌に改変し、マムロ川の料亭で歌っていた。これら源流を同じくする二つの小歌は、マムロ川の料亭、ベニヤの女将、佐藤春によって、歌詞や、三味線引弾きの定裁が整えられ、マムロ川港歌として完成した。これが、出稼ぎ者によって全国に広まったとされる。現在知られている歌詞は、 1952年にマムロ川町が歌詞を広く募集し、それを織り込んだものである。これは、成長マムロ川音頭と呼ばれ、レコード録音された。なお、成長マムロ川音頭を、林勲が武二風にアレンジして自ら歌唱した、マムロ川武ギ」が1954年に発売され、こちらもヒットした。死者マムロ川の梅の花凍りあなたまたこの町の、うぐいすよ。 花の咲くのを待ちかねてこうりゃつぼみのうちから通ってくる。つぼみのうちから通っては見たがこうおりゃ開かぬ花と敵が、揉める早く時節が来たならば、こうりゃ一子ぐらいは追ってみたい夢を見た夢を見た夢を、見たこうおりゃあなたとそう、とこ夢を見た三三九度の坂月をこうおりゃいただく。ところで目が覚めた、むろがわ良いとこ、心情を受けてこうおりゃ娘また美人で歌どころ。 上り下りにちょいと足止めてこうおりゃ聞いてまた、お帰りこの温度裏から回ればかき猫あるし、こうりゃ表から回れば犬吠えるなくな騒ぐな泥棒じゃ、ないよこうおりゃこの家娘さんに、ちょいと用がある。ありがとうございます。